どうも皆さん、こんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もこの小さなウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。恵みの人やります。恵みの人。この曲はね、アプリで最近、若者たちのアプリでまた人気再燃してるらしいんでね、やっとくべきだということで、ガズレレ超シンプル簡単バージョンでやってみようと思います。その前に、昨日、おととい、11月24日、25日と、関西ガズレでやってきました。まず和歌山の写真、ドーン大爆発です。さすがの関西パワー、みかんパワー。はい、翌日、大阪、ドーン、こちらももう、なんて言うんでしょう。もうすごかったです。最高でした。ありがとうございます。またよろしく。はい、めぐみの人に戻りまして、いつものように2バージョンやりますよ。最初の初心者様向けバージョン。これ、めちゃくちゃ簡単にしてますからね。どんな人でも。なるべく簡単にできるように優しくしたシンプル簡単バージョンをまずやってから後半はかっこいいバージョン、結構これ奥が深いです。16ビートで難しいけどもノリノリのあの感じを出せるようにやってみましょう。ウクレレで大好きな曲を弾く、人が大喜びしてくれる曲を弾く、いいですよ。で、歌うだけじゃなくてやっぱ自分で演奏する、この弾き語りっていうのがいいんですよ。で、ウクレレだけがですね簡単です。だけど奥も深いですからね、ずっと続けられる人生のパートナーになりますからね。で、今ご覧になってるガズレレ YouTube チャンネルで動画を見ながらウクレレをやる、それだけでどんどん弾けるようになりますから始めてください。ここにもうちょっとリンクを貼るんですけど、そこのね、初心者レッスンはここというところにジャンプしてもらって、数字の1234っていう、だんだんその数字の通りに動画を見てるだけで、あれ私今弾けちゃってんじゃないってすぐになりますから、お楽しくやってください。 YouTube だったらいつでもどこでもね、スマホでも見られるし、ただですからね、始めましょう。じゃあここにリンク貼りますよ。初心者レッスンはここ行ってらっしゃい、クイック。行ってらっしゃい。そこにはすでに700曲近い簡単レッスン動画、ウクレレの簡単レッスン動画がアップロードされてますんでね、ぜひワイワイやりましょう。ありとあらゆるジャンルです。はい。さあ、早速じゃあ、めぐみの人、シンプル簡単バージョンの方からやってみます。ワン、ツー、スリー。デレデデレ、デレデレデデレ、デレデデレ、デレデレデデレ、デレデデレ、デレデレデデレ、デデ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 デ。涼しげな目元流し目、あやや粋なこと起こりそうだぜ。やってみました。目ね、これ決めが大事ですからね皆さん。で、目の時難しい、 Am 弾いてすぐ目ってやりたいから、この同時にこれ、こういう技があります、はい。で、今やったのは、もちろんテロップと一緒にやってもらうのもいいんですけど、自分でノートに書き出す、これがポイントです。その時の参考になるように私のノートを見ていただこうと思います。はい、どうぞ。イントロ、デレデデレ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 、はいはい。で、ここの下にいろいろ書いてあるでしょ。これはですね、これから解説するかっこいいバージョンでやりますんで。で、ここにもね、今これ上の段やったんですけど、下にこうくるっと丸めてある、これはかっこいいバージョンでやる、使うコードなんで、ちょっと変わります、コードがね。今やったのはもう初心者さんバージョン、初心者様バージョン、言えてねえな、初心者様バージョンなので超簡単にしてますからね。はい、じゃあもうこうメモってってください。まずここのサビまで、はい、
上の段ですよ、今の下に書いてあるのはかっこいいバージョン。はい、一時停止。ここまでいっちゃうわ。ここは A メロですね。下にも書いてあるけど、今のは C と F だけです。こっちは C メジャーです。はい。OK。一時停止ね。はい、次、ここから。ここはね、いわゆる、ベビーベビー、ベーマーが、まあ、コード進行は簡単でシンプルですよね。で、夏の罪は素敵すぎる。ここにも下の方はちょっと書いてある。ここに決めとか書いてありますね。ここにも決めとか書いてある。はい。これ後で解説しますからね。はい。で、出てくるコード。まずね、シンプル簡単版はこのコードなんですよ。C と Am と F。G7 と E7。今この5個のコードで、恵みの人、ガズレレ流超シンプル簡単バージョンやった。やりましたよ。はい。この5個のコードはですね、いつも言ってます。ガズレレ必須コードというコードの8個のコードのグループを言ってるんですけど、今ご覧になってるガズレレ YouTube チャンネルと一緒に700曲ぐらいの曲をワイワイセッションしようと思ったら、最低限覚えた方がいいコード、8個のグループをこのガズレレ必須コードと言っております。コードってのはね、星の数ほどあるんですよ。全部覚えようと思うと大変だけど、この8個のコードを先に覚えてください。以前その8個のコードをめっちゃわかりやすく解説している動画を私が撮っているので、そのリンクをここに貼っておきます。ここでコードの勉強してください。ガズレレ必須コードは必須ですから覚えてください。楽しく覚えましょう。はい、じゃあ、ここからかっこいいバージョンいきますよ。これはですね、なかなか奥が深い。まず基本的なリズムは、ドン、16ビートです。16ビート。16ビートっていうのは、はい、16ビートの今、チャというリズムをやったんですけど、16ビートっていうのは難しいんですよね、結構。まず全然わかんない方は、8ビートっていうのをマスターしてから16ビートをマスターして、その後、チャ。これ打楽器的に使うチャを入れると効果的です。ここにリンク貼っときます。ここはね、ウクレレできるリズムのいろいろという私のホームページの一枚でリズムの弾き方の、動画がいっぱい解説動画が上がってるんですけど、その中からまずは8ビートをマスター。その次に16ビートをマスターして、両方できるようになったら、チャチャ。この動画でマスターしてください。で、コードが、かっこいいバージョン増えますからね。さっきも言ったんですけど、この下にぐるっと囲ってるやつは、これから後半やるかっこいいバージョンで、どんどん解説いきます。まず C メジャー7。大文字の M はメジャーって言います。小文字の M はマイナーです。だからこれ C メジャー7って言います。押さえる場所。ここ1個だけ、1弦の2フレット。いい音ですよ、これ。はい。これ C メジャー7出てきます。これ A メロで使います、このコード。その次、どんどんいきます。F メジャー7。これちょっと難しいです。5フレットの3、4弦です。F メジャー7は、こことここ。いい響き。だから C メジャー7から F メジャー7っていう風に行き来するコードが、こうやって押さえるのがおすすめです。人差し指を、こういう風に、なんていうのかな。この5フレットの分の距離を省略するために、人差し指で押さえない方がこっちに戻れるでしょ。だからこれで押さえるのが、中指、薬指で押さえるのが私のガズレレおすすめです。もちろん他の指でもいいですよ。はい。おすすめですからね。はい、じゃあ、D マイナーも出てくるね。これはさっきのガズレレ必須コードの中に入ってるんで、今日は省きますが、ちょっとこっからなんですけど、ちょっとね、解説をさせてもらおう。まずね、ここ。デレデデレって、イントロね。デレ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 デ。ここ、リフ1って書いてあるんですけど、リフっていうのはね、メロディーみたいなコードみたいなっていうことを言ってるんですけど、1。この解説をここに書いておきました。こういう風に読みます。これはタブフというコードなんですけど、これを見るより、一応見といて。0040でしょ。これね、一応これをメモってください。はい。ここ2弦だけ見ると0123って、あと3弦の4フレット押さえっぱなし。ちょっと解説します。リフ13弦の4フレット押さえたまんま、わかる、2弦の00112233、2弦は3、まずはここだけしか押さえてない。次2弦の1、次2弦の32、次これをリフ1と言ってますね。ちょっとやってみましょうか。これがリフ1です。 OK。 2弦0120、4弦3弦の4フレット押さえたまま、これかっこいいでしょ。その次が結構大変なやつ。ちょっと流れていこうか。今のとこからね、大変でしょ。一応見とくと、ここコード見るとですね、ここ見て
E, D, C, G って書いてある。これを、でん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 ってやるんですけど、まずね、E っていうコードはちょっと至難の技なんですけど、E と D、ちょっとこれね、見るとややこしいです。これ、今回ガズレレ流でいきますよ。ガズレレ流で。とにかく、4フレットビチッと押さえちゃっていいです。主にこの、2弦、3弦、4弦を弾く。1弦はちょっと、ごまかし、ごまかして、浮かしてんですよね、私ここで。一本指で。一瞬なんで、じゃんじゃん。E と E はこうやって押さえて、D はこうです。もう。一弦は、腹を当てるか、D は上げといていいですよ。とにかくこの一弦以外の二弦、三弦、四弦をメインに弾くんですよ。C はいいよね。で、G っていうのが出てきます。この辺がややこしい。まずじゃあ、E は本来こう、ここはね、本当はね、ここね、ここに点が入るんだよね。今赤で書くけど、すごいライブ感。本当ね、ここ。E って、ここ、これって押せる。これはもうほとんどね、これ一瞬にして無理。なんで、この一弦をまず、ないことにしてください。はい。で、D はこれ、このままいける人はこのままいって、G っていうコードが出てきます。いつもね、ガズレレだと G7 に置き換えますけど、これはどうしても G じゃないとちょっと音が気持ち悪いんで、これ G の押さえ方っていうのも一応やっとくと、押さえる場所、こことこことこうだから、これがいいですね、これが。人差し指が3弦。中指が1弦。薬指が2弦。これがおすすめ。あともう一個の押さえ方は、こういうふうに、3つの弦を押さえてちょいと立てる。どっちでもいいです。で、もう一回そこやるよ。E。E はこれでよしとする。D。D もこうしよう。で、C。G。それで、右手にはちょっとかっこよくなっちゃったけど。はい。で、リフ1からつなげると、でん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 。ここで応酬があります。もう一回いくよ。でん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 。こういう風に入っていきます。これがね、いいでしょ、ここ。で、ここの、今の E, D, C, G っていうのは、ちょこちょこ出てくるんで、ここはピンク色で、表記しておきますんでね。もう一個細かいとこですけど、キメが入ります。サビでね、いいな、せいだねずするできた人ないさまで噂、ここ、キメって書いてあるでしょ。走るよめ、ここかっこいいバージョンで E7 で、じゃっちゃっちゃっちゃ、ばって止まる。はい。もう一個はここ。ここ、ビーチは突然ここ、じゃっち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 ゃっ止めるんです。ここちょっとやってみましょうか。噂走るよ。カッティングです、カッティング。さっきのリズムのいろいろの時にやり方が、こう、左手で止めるんですよね。右でもいいですよ。そうそう、かなり忙しいね。だからやっぱ左でなんとか止めたい。けどまあ、これ高等テクニックなんで、カッティングは。まあ、いずれできるように。さっきの、リズムのいろいろのところでちょっと練習しながら。一瞬芸ですからね。あともう一箇所のところは、ビーチは突然パニックのところ、こうですね。ビーチは突然パニック。じゃっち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 ゃって、こういうのがね、地味に難しいんですよ。こういうのもちょっと一応カッティング、取り入れてみました。はい。これを踏まえて、かっこいいバージョン。これは奥深いよ。はい。じゃあ、めぐみの人、ラッツ&スター、かっこいいバージョンやってみる。
ーの、じゃじゃん、こういうバージョンやってみました。目、これ目、これやりたいやつですけど、皆さん目ってやってくださいね。はい、盛り上がってやっていこう。ありがとうございます。はい、どんカズレレホームページご覧になってください。ホームページのリンクもここにちょい貼っておきます。ホームページはね、いろんなこと書いてあるんで見てくださいよ。皆さんよろしくお願いいたします。2018年のカズレレ大合唱ツアーも残すところ沖縄2カ所ですよ、今年は。はい、これ沖縄那覇宮古島まで行きます。ですね、来てください。ウクレレ持って大集合。沖縄の海とウクレレ似合うよ。そこでガズレレでワイワイやろう。よろしくお願いします。待ってますよ、沖縄で。はい、来年また一個決まりましたね。大阪で、花博記念ホール。ホールで1月19日土曜日、なんとガズレレ歌ボボリューム5先行発売の記念イベントをやります。大阪行ったばっかですけど、またやります。でも来年の方が結構あるよね。皆さん、よろしくお願いします。はい、ガズレの CD 出しますよ、CD。レッツゴー最高。究極入りのオリジナル。アルバム1枚、2枚組なんですけど、1枚は作品としての CD、 もう1枚はその作品としての CD が弾けるようになるレッスン CD、 CD のこと詳しく解説してるページここに貼っておきますんで、ぜひ見に行ってください。みんなでこの曲をやりたいんですよ。皆さんぜひ覚えてください、これお願いします。で、全ての楽曲を YouTube で大公開してますんで、そこでじゃんじゃん覚えてくれればもうそれでもういいんです。でも CD も楽譜がしっかり載ってて、 CD もぜひゲットしてほしいんですけど、よろしくお願いします。来年の夜音、9月1日、2019年9月1日夜音で弾こう、みんなで。よろしくお願いします。楽しく音楽しようよね。はい、本出してますよ。主婦の友社から出てるガズのいいこと言ってる本です。これはですね、人生と音楽を楽しむ、こういう本です。はい、こっちはリットーミュージックから出てる初心者用ウクレレ教則本になっておりまして、これがめちゃくちゃヒットしてます。ありがとうございます。はい、1月に出るボリューム5が出るんですけど、今のところガズレレ歌舞はボリューム4まで出てます。大好評ありがとうございます。楽しく音楽をやろう。目、ありがとうございました。さよなら、チャオ。